盛り上がらないようです。5号車ご利用のお客様にはご利用をおかけいたします。4号車もしくは6号車の足元表示にてお待ち合わせください。お願いいたします。乗り換えのお客様をお先にお通しください。ご協力をお願いいたします。停車中の電車は15時58分発7時快速西大阪方面お客様のご乗車ください。Bound for Nishikicho and Osaka. 停車中のお客様が11時
列車到着いたしましたら、お客様を先にお通しいただきますよう、皆様のご協力をお願いいたします。なお、到着列車はすべて指定席の特急列車となります。ご乗車の際は、乗車券、内心カードの他に、指定特急券のご準備をお願いいたします。その他は到着の電車、特急の乗車料金を注文されてです。
ください。一番乗り場到着の電車は特急黒潮16号新大阪駅です。先頭から6号車、5号車、4号車の順番で一番後ろ側1号車です。電車の到着後は降りられるお客様を先にお通しください。皆様のご協力をお願